どうも、出版プロデューサーの西浦浩二です。こういった本をプロデュースしております。今回はここ数年流行ってるんだけど、実は危ない本の作り方について解説します。ここ数年、5年ぐらいの流行りだと思うんですけど、ビジネス書を20代に読ませたい、そういう流れがあります。ありましたですね。この流れ自体はいいことなんです。やっぱり若い読者向けに本を作っていくということは、未来の読者を育てるということになるので。ただこの流れの中で本作りに関してちょっと良くないよねっていう話をね、編集さんとすることが結構多いので、今回はその話をしたいと思います。もしご自分がそういう本作りをしようとされてたら、本当に大丈夫なのか一度考えてもらえるといいなと思います。インフルエンサーの名言集、西野さんの本であったり、メモの魔術だったりっていう本がベストセラーになってた時期って、すごく20代のビジネス書読者の方が増えたんですよ。でその頃に増えた読者の方々向けに作った本っていうのが、いわゆるインフルエンサーの名言集のような企画でして、当時すごいたくさん出たんですよね。名言集っていうのはもともとニーズがある企画だし、インフルエンサーの本も売れるんですけど、このインフルエンサーの名言集っていうのは過去10年20年の中でもよく出た時期だったんですね。でこの人気がピークだった頃までは全然いいんですけど、やっぱコロナに入ったぐらいなのか、ちょっと前ぐらいからか、その人気自体が落ち着いてきて、それこそ僕のところにもですね、SNS でのフォロワーが100万人以上いらっしゃるようなインフルエンサーの方から相談が来て、本が売れませんというふうにね、おっしゃってたんですよ。ここの問題って2つありまして、1つ目はやっぱり読者が去ってしまったこと、2つ目は SNS と本のフォーマットの違いなんです。オンラインサロン人気の終了、順に解説していきます。20代向けのビジネス書の層って、当時オンラインサロンのブームがあったので、そこの層とほぼイコールだったんですね。そことリンクしてたので、そこにお客さんがいる時にそこを狙って本を作れば、オンラインサロンに入ってる方に本が売れるっていう可能性が出てくるので、自分のフォロワー以上の方に本が売れる可能性があったわけです。要は自分のフォロワーさんとか自分のオンラインサロンの方だけではなくて、そもそもオンラインサロンという活動というかムーブメントに参加されている方っていうのが、自分のこと知らなくてもこっちのオンラインサロンに流行っている人らしいとか、他のオンラインサロンの人がインフルエンサーポイントが入ってきたりすることで、お互いの告知し合う場になってたので、あまり知らない人だったけども、この人本出せるなら買おうかなみたいな、そういうオンラインサロンという市場ができてたので、そこがある限り、そこに自分の本を投げれば自分のこと知らない人も買ってくれる可能性があるっていうことだったんですよ。ただコロナが来まして、もうそのちょっと前ぐらいから人気に陰りはあったとも言われてるけれども、そこから結構ダメ押しになってオンラインサロンが下火になりましたよね。こうなってくると、そのお客さんがいないところにボールを投げても当然反響は薄いので、ちょっと売れにくくなってしまうと。2つ目がですね、フォーマットの違いです。つまり本と SNS のフォーマットの違いってことなんですけど、昔ある作家さんと話したんですね、これについて。その作家さんは SNS でも何十万人というフォロワーさんがいらっしゃるし、書籍も何十万部って売れてるっていうのは、本当両方とも売れるっていうすごい人だったんですけど、 SNS のフォントでね、書く内容とかってこうどう使い分けてるんですかって聞いたんですよ。 SNS はキレと勢い、本はコクと味わいって言ってて、すごいね、なるほどって思ったんですよ。要は SNS って本当1秒とか2秒とかっていう時間で眺めていくフォーマットなので、それに合う書き方がやっぱり必要なわけですよ。逆に言うと本は、1冊につき最低でも3時間ぐらいは読んでもらう前提で作っているので、フォーマットが違うんですよね。数秒間で掴んで数秒間で相手を動かすためのものと、3時間じっくり読んでもらうためのものづくり、言葉の選び方、やっぱりフォーマットから変わってくるじゃないですか。ただ当時インフルエンサーの名言集として出たものっていうのは、正直ツイッターをそのまま書籍にしただけみたいな、そういう形の本が結構出たんですよね。これだとさっき言ったみたいに本として読者を獲得するのは難しいですよね。だってフォーマットが SNS のままだから。SNS のフォロワーが増える本作りで、ここで先ほどちょっとお話しした本が売れなくなりましたっておっしゃってるインフルエンサーさんの話に戻るんですけど、やっぱり SNS をそのままコピーした名言集みたいな本の作り方をしてしまうと、自分のファンしか買ってくれない状況になるんですね。やっぱりさっき言ったみたいに、オンラインサロン勢が出版市場に残ってくれた時はその層に届いて売れる可能性があったんですけど、今はその人たちがいなくなっちゃってるので、かなり厳しいと。そうなるとやっぱりちゃんと本として読者を獲得できる本作りが大事になってくるんです。そうすることで初めて本を読んでファンになった人っていうのがね、出てきてくれるんですよ。要はですね、最初は自分のフォロワーさんに本を買っていただくんですけど、そうやってフォロワーさんが買ってくれるとですね、この本売れるなってことで、書店さんでやっぱりいいところに置いてもらえたり、たくさん積んでもらえたりするんですね。すると多くの方の目に留まるようになったり、長く置いてもらえるので、あなたのことを知らない人、フォロワーでもファンでもない方の目に留まって買っていただけるようになると。
するとじわじわと新規の読者が増えていて、新規の読者の中からあなたのフォロワー、あなたのファンになっていると。つまり本を出版した後でフォロワーが増えるような本作りってことになります。これがその今までのちょっと危険な本作りっていうのが SNS をコピーしただけのような本作りになっていると、その後半の伸びがないんですよね。フォロワーさんが買ってくれた後で、一般の読者の方が買ってくださってあなたのフォロワーになるっていう部分がないと。でこれだと言うなればこう出版社にあなたのフォロワーを貸してあげてるだけになるので、ちょっと長い目で見て危険なのかもしれません。ご視聴ありがとうございました。よかったらもう一本見ててください。セミナー、対面相談、プロデュースは概要欄から。